俺がジャンプマスターだ。当然。あそこに降りよう。面白そうだ。ここに着地しましょう。プレスウルトラ。デコイを行かせる。悪党がいるぞ。攻撃中。いつだと攻撃を受けてる。攻撃をした。何発か食らっちまった。まずいな。シールドをリチャージしてるところだ。こっちに悪い奴らがいる。こっちに悪い奴らがいる。テロイットグレネードを投げた。アクタを投げる。リチャージ中。私がジャンプマスターだ。そこへ着地するのが身のためだ。賢ければドロップシップから出ない。こっちにいいものがあるかも。いいだろう。あっちに標的だ。こっちを探索しよう。周囲環境をマーク中。ダメージを受けた。打撃開始。敵がダウン。敵がダウン。
ついてくる。さもなければ邪魔をするな。希望と呼ばれていた。そこへ行け。愛しきブーンのためにバルハラの聖堂で邪魔するなら命を落とすことになるぞ。他の奴らと同様にな。敵エージェントがここにいる。黙れ。ラウンド1、リングのカウントダウンが始動。ありがとう。報告。ファーストキル発生。こっちにかわす。他にかわす気を発見。見つかった。撃たれてる。交戦中。シールドをリチャージしてるところよ。ドローンからログオフした。リロード。撃たれてるわ。だわ。さっさと黙れ。ドローンがもう一人減ったぞ。気をつけろ。撃たれてる。完全に黙らせてやろう。この私がジャンプマスターだ。すでにそこへ行け。邪魔するなら命を落とすことになるぞ。他の奴らと同様にな。こっちにいいものがあるかも。ダウンさせられたわ。ファーストキル発生。ファーストキル、戦いの始まりだ。一人ダウン。その体では攻撃されている。死にたいようだな。こっちにいる。死神によろしくと伝えてくれる。あそこにおるよ。面白そうだ。この瞬間がたまらない。ほう。まあまあね。攻撃中。グレネードを投げた。フラグを投げたわ。黙らせろ。何痛いわね。これじゃ足りねえ。まだまだ上げるぞ。そして2人になった。ちゃんとついてはよ。最後。助けに来い。アビリティが機能した。強烈だったな。動画を止めてリプレイ。この私がジャンプマスターだ。すでに血の匂いがする。
そこへ行け。アファーム。よし。殺したかな。賢い奴はドロップシップから出ない。お前の CPU が止まったか。初期設定に戻した方がいいんじゃ。新しいキルリーダーが決定しました。私はまだ死ねないのだ。みんな、ただいま。リングが閉じるまで1分。リングはまだ遠い。残り45秒。黙れ。敵を一人排除。威力と承知。シールドをチャージしてる。シールドをリチャージ中。シールドが残りわずか。リチャージする。奴らの一人だけ全員リング外だ。中の方が撃っている。攻撃されている。リロード中。敵を一人撃破。敵を倒してもらえる。撃たれている。敵が捕まった。私が新しいキルリーダー。惚れるなよ。こっちに敵だ。かわしよ。その体で僕より先に使い込みろ。こっちにケアパッケージだ。完全に黙らせてやろう。さっさと黙らせ。奴らの一人が向こうにいるぞ。撃ってる。全部隊がこっちを追いかけてきた。リロード中だ。奴らの一人が向こうにいるぞ。リロード中。ダウンした。
っていない。完全に黙らせてやろう。最後の部隊を仕留めた。誰か助けに来てくれ。やられた。この高さを調べる。敵がいた。ここに敵がいる。リロード。救援を頼む。ごめん倒しちゃった。わざとだよ。